効果音がやかましすぎる動画がこちらです。ではじゃがいもを薄切りにしていきます。スライサーがないので包丁で頑張って薄切りにしていきます。ではクッキングペーパーにじゃがいもを引いて水気を取ります。ではじゃがいもを揚げていきます。仮にじゃがいもがしゃぶれていたら熱すぎて悲鳴を上げてるでしょうね。